こんばんは、オーメンズイレブンです。本日は長野県の軽井沢に向かいます。いつものように深夜に出発し、渋滞を避けて現地までドライブ。ちなみに3日ぶりの炭水化物だ。うますぎて箸と涙が止まらなかった。あっという間に平らげた。さて出発だ。最初に向かうのは軽井沢銀座だ。まずはここで朝ごはんを食べたい。日曜日の午前中だが、そこまで観光客は多くない。歴史と趣のあるこの町の知識を蓄えていけば、もっと楽しめるのかもしれないな。観光地の雰囲気は本当に好きだ。理由はわからないが、特別な感情があふれてくる。お腹が空いたので近くにあった蕎麦屋に入った。腸詰め屋でホットドッグを食べればよかったと本気で後悔した。気を取り直して白糸の滝で癒されることにした。その道中、別荘が多い地域で
車を止めた。一軒一軒お邪魔して中に入らせてもらいたいところだ。旧三笠ホテル。ジブリ映画風立ちぬに登場したホテルのモデルとも言われてるらしい。多くの要人に愛され、高級ホテルとして長年営業してきましたが、昭和45年に営業を終了し、国の重要文化財となり保護されているそうだ。では白糸の滝に向かいます。イワナの炭火焼きの美味しそうな匂いが辺りを漂う。空気が澄んでいて気持ちいい。よく見ると土から水が溢れ出ているではないか。そして歯間ブラシをこんなところに捨てる人間がこの世に存在していることに衝撃を受けた。さて、ホテルにチェックインするか。おっと、その前に酒や食料に到達をしなければ。ホテルに到着。Google 評価で3.9 とは思えない綺麗さと広さ。今回は仮眠を取らないで観光を続けることにした。軽井沢ショッピングプラザ。軽井沢に来たらほとんどの人がこの場所に来るだろう。よくあるアウトレットとは違い、土地柄の雰囲気を大切にした作りになっている。少し早めだが、本日のメインイベントへ向かうか。軽井沢といえばイタリアンのイメージがある。そこで今夜はイタリアンレストランの人気店へ。さあ、始まりだ。
柄にもなくチーズフォンデュを頼んでみた。とにかくうまいとしか言葉が出なかった。チーズを使った料理をこんなに食べたのは初めてかもしれない。胃もたれがやばい。料理がうまくても体がついていってないようだ。部屋に戻った我々は疲れからかすぐに眠りについた。朝だ。目覚めがいい。まだまだ旅は続くぞ。さあ、次はどこへ行こうか。マジでさ、ウォシュレットのさ、水圧を最強にしてるのなんだろう、あれ。びっくりするんだけど。でも最近どこ行ってもウォシュレットあるから助かるよね。ウォシュレットなしだったら辛いわ。